この突起何この突起何やろな。この突起さっきあれか手紙の中にあった突起か。これ何隠れてるんやろな。塗ってる時に差し歯入ったのみたいな。こう最高級レザー厳選してバッグ捜索してると。合皮やな。アテンションカードには大きく変わったけど、ここなんでこんな芯材入れてんやろ。 D 缶とかついたりするから芯入れることが多いんやけど。わかった。ついについに突起。まだ先ですか。何これ。え、何ですか。じゃあおもろいや。どうもこんにちは、新進工房です。僕たちは普段革のお財布やバッグを作る職人やっております。今日も、職人が分解してください。もうなんて言ったんやろな、中途半端に箱開けてるっていうのはちょっとめっちゃザラついてるんだけど、一応中身確認してっていうことで、もう一回封してほしい俺希望的には。えげつないよ。どうした酒飲んで。手紙。いつも YouTube 見てると、メルカリで購入したセリのバッグ都合で、カナさんの百貨店な、レシートセリの箱ついとって、訪問か半信半疑疑っていると。ただチェーンの根元に変な突起があると。メッセージコンの動画見てる中でバッグの意味荒いとかね、いろいろ気になったと。で注意喚起のために紹介解明のために分解してくれませんかっていうことで。名前言うな。まあ、そのわけで、まあ、今回ねセールのバッグ、偽物ということで、ございました。前もあったんですよね。まあ、今日またもう一個実は確かに、メルカリで購入したセリーヌは似た感じの商品だ。これでも メルカリでセリーヌがよく売られてるっていうこと。いやでも前のやつよりはあれか、前のやつよりはちょっと綺麗かな。そうやな。ご購入者さんは偽物か本物か分かってないってこと。いや疑ってるんですよ。だからでも前のやつよりはクオリティマシやったな。でも多分詳しく見えないと分からんな。 Google 検索ワードあるじゃないですか、バッグって入れた後にサジェストって出るやん。一番検索されてるセリーヌですから、ね、まあ見ていくけど、ちなみにいくらで買ってるの。いくらで買ったとか書いてないの。ちょっと進めていこう、はい。こちらのセリーヌのバッグ何というともたくさんいらっしゃると思いますので、はい、今からね、あの賛否両論のある、高井からまた説明してもらおうと思います、はい。セリーヌトリオンフの説明。今回レビューしていくのはセリーヌのトリオンフというバッグです。2018年にロサンゼルスでデザインされたトリオンフはタイムレスとあると同時に、コンテンポラリーなパリのエスプリを大切に育むセリーヌを代表するシルエットです。このトリオンフバックルは1970年代に人気を博したメゾンのロゴを再解釈したものです。こちらのバックから一目でそれと分かる普段使いに最適なこのデイバックは現代のレザーグッズのクラシックとして刻み込まれています。メゾンのレザー職人が最高級レザーを使用して作り上げたこのバックはゴールドフィニッシュの美中が特徴的で、毎シーズンセリーヌのコレクションに大きな存在感を与えています。チャンネル登録よろしく。以上、高井でした。今回動画ポイント3つです。1つ目、全体的な印象を現役バッグ職人の我々が見ていきます。で2つ目ですね、実際これ分解して本物を作るかどうかっていうのをマニアックな観点になりますが、職人目線で解説していきます。で3つ目に、それをもとに心眼判定させていただきますので、最後までご覧ください。はい、ランダム告知。はい、じゃあ今回紹介させていただくこちらバザールでございます。こちらはですね、現在マークエイトが販売させていただきましてですね、下大人気はい、スタンダードですし、なんかもう飽きませんに、うちの作誰も反応せんよ。1回まで誰も反応せんやろ。コードワンバタール発売中です。詳しくは概要欄へ。では全体的な衣装レビューしていきます。じゃあ2つ目のポイント見ていきます。ショルダーってめっちゃ重たいな。めっちゃ重いな、これ肩こるでな。めっちゃ重いし、これ髪の毛絡まりそうやな。俺とかマーティーフリードマンやったら多分絡まると思う。マーティーフリードマンさっと分からへん。ジェームズヘッドフィールドとかさ、何役すぎる。この突起何この突起何やろな。この突起さっきあれか、手紙の中にあった突起か。これ何隠れてるんやろ。やっぱちょっとやっぱ怪しいなって思う点が多いよな。怪しいし、この突起に関してはちょっと何か俺めっちゃ気になる。でもたまにミスって岡村先生10円塗ってもたことあるって言ったから、だからそういうのが入ってるんかもしれない。でもここもろになんか蝶入ってんで、何入ってんだよこれ。何やろな、塗ってる時差し歯入ったんかもしれない。こう75歳のおじいさんと職人さんやけど、こういう風にしてほしいって言ってたら、全いればバーって地面にあのコントみたいなの落ちて、こんなん現実の起こんやと思ったことあるわ。まあそういうのが起こる世界なんでね。手紙入ってんすよ。手紙じゃないのそれは。紙の文字です全部手紙でしょ。日本語弱いな。最高級レザー厳選してバッグ製捜索していると。店前で俺のパンチ穴開き損ねてるの。お前なパンチくらいちゃんとするよな。いきますか。ではお待ちかねの分解です。じゃあ手元カメラでいきます。はい、いきますか。ここなんか謎の帳簿があるんで、ここに何があるのか見物っていうのと、あとやっぱこうバッて全体見た時にテッチのなんかこの辺がセクシーじゃないんだよな、やっぱっていうのは、やっぱこういう小刃の紙 であったり、50万くらいするやつやったら念入れてると思うねんな。だから立体感がないというか、断面ラフ機になんかのっぺりした印象になるというか、糸処理の仕方とかあとこの裏側に芯当てて当たり出えへんようにしてるかとかが見たら分かるかな。芯張ったりするから。言うていいですか、 L と I だけ太ないですか。これ太いな。太
最初は気持ち悪い感じですね、うん、ここから行こうかな。前ら辺から行きますか。音声で言ったらちゃんと面も拾ってるけど、やっぱ糸の処理が荒いですよね。糸が出てるこっちで、こっちも見てもらったらここにダマが出てますよね。こういうことはしないでしょうね。もうみんなメルカリでダマされまくってますね。基本的にメルカリでやめた方がいいと思う。互いのナレーションについて、互いのナレーション賛否両論できてました。せめて抑揚さえはやめてくれ言われるね。でもそれが好きなのでそのままでいいですよ。ピーピーとさんやったな。じゃあ 2PP、P3P やったな。俺も思うから 3PP。 じゃあ俺も思うから 3PPPP や。その件についてどう思う。みんな互いのナレーションについて言及してくれて嬉しいな。逆に、はい、表手を剥がしていきます。やっぱ内装のもの止めてる感じのほどいてったら分かるけど、ボンドの止め方がなんか2000本っぽいな。もうチェーンめっちゃ重いねんな。ほんでコバもなんかあれやねんな、樹脂っぽい感じ。あ、重いこのチェーン。このボンドでもほぼ引っついてるって感じ。確かにほどけたから裏ここに当たりが出ないように芯材を貼ったりするんですよね。ほんまもうすでに当たりに出てる。それを見ていきますか。まだ出てますやん、まさゆきさん。いや、ちょっと待ってくださいよ。どうなってるのかまだ分かりませんよ。ボンドなんか2センチぐらいバリバリに貼るというか、だからほどきにくいっていう。まずベタバリが珍しいよね。ここまでめっちゃボンドで、しかもこういう芯材の使い方がなんかぽい。ほら丸丸でしょ、ノーガード。ここに普通当て布みたいな感じで塞ぐんですけど、それをしてないと。ボンド入ってない。で、本物やったらボンド入れてること多いんですけど、はい、簡単にほどけるんで、まあ、本物でも入れてない場合もありますが。でも最近はボンド入れるからいいってわけでもない。重心感もでもボンド入れても全くほどけへんってわけでもない。補強のタグ入れたらされてないな。そもそもこの裏の金具がちょっとチャッチっていうこと。うん、それこれもなんかチャッチ。ペラペラっすよ。裏もなんかしっかりしてる、うん、で、やっぱこの裏側見てもこのメッキが荒いよな。メッキまくってますね。ついでにここはどうなってんのか、ここ紙どうなってんのか、まあ、至って普通。こういう仕組みやな。バネがこう入ってんの。素材を詳しく見ていきます。芯材見てみ、合皮やな。断面見てもらったら僕も。いや、からもうこの時点で確実にですもんね。アテンションカードには大きく変わったけど。最高級レザーを厳選して作っているって書いてますが、うん、こういうやつ。ハイブランドってほんまバラした時の中身の芯材の使い方までセクシーやねんな。これはやっぱセクシーじゃないもんな。ふわっと仕上げてないというか。メルカリで売ってる偽物って結構割高じゃないですか。多分割高やろ。ファスナーもやばい。もう一個ポイントで言うならここ見てもらえますか。ファスナーの端っこ前止めとかない状態で、こっちも後ろ止めがないんでやらないでしょ。本物やったら前止め後ろ止めつけた状態で仕上げる。あれはしかもホイールファスナーやったよ。リアルタイムで市場とか行って偽物買う方がもしかしたら安いかもしれないですね。安いよ。だから高すぎる。俺最近なんかあの姫香さんを救ったやんか。あの時のやつも高すぎやろと思ってなかった。あれ買うやったらマジで自由ユニクロが一番いいですよって感じですもん。4万して2万5000円に値引きしたもん。新進工房はあの公式のアカウントで。だってさ、偽物やったらもうちょっと安くしてよって感じ。まあ、騙してるわけやねんからさ。この作りのイメージ的にシーンとかで作ってるところの定位とこで作ってるみたいな感じ。なんかその糸の切れる音めっちゃいいっすね。やっぱこの糸とかもなんか適当な糸使ってるから、黄色でこっちは黒、糸を適当に巻いてるボビンで塗ったからこうなると。日本の偽物について、昔はなんか日本でも偽物作ってるとこあって、なんか業界内で結構あの寒い冷たい目で見られてたみたいな。今この業界のって日本で偽物作ってるとか聞いたことないけど、うちの師匠も詐欺で片棒片棒つもぐらいのやつやめてくる。そういう詐欺系、まあ、それは実際そういう人だと業界がいなくなる。もう効かんくなったんすか、そういう系。ここなんでこんな芯材入れてんやん、謎の芯材。ここにソルダーでなんか D 缶とかついたりするから芯入れることが多いんやけど。あ、わかった、これのパーツを使ってるみたいな。もしかしたらそうかもしれない。そうでいろいろやってて、もう途中までいっぱい作ってるのかな。そうだから途中まで作ってて、だってここにこの芯材別にいらんもん。絶対そういうことでしょ。いや、でもここ硬くしときたいっていう気持ちもあるんかもしれない。ただここに芯入れる意味はないよ。しっかりさせるっていう意味があるんか。偽物作った、うん、でもまさに結構ついてくるわけ。お前に何、俺の何が分かんない。謎の突起の正体解明。もうこの突起が気になってしゃあないですわ。だから最後に持ってきたんじゃないですか。ちゃんと見せば最後に持ってこようと思って。でもそこはさって取れますね、ほんまに、うん、なんかその締めすぎやろ。ゴギが言うてますね。辛いよ、しんどいよ、苦しいよ。どうなした、どういこうかな。下がりだよ、裏地をちょっとほどこう。とりあえず業界のテクニシャンとか重ねた革とかあれんが、うん、好きな枚数だけ切るっていうのできるってこと。へえー、すげえ。えぐ、めっちゃ張り付いてるじゃないですか。バリバリに張ったりせん、出てけえへんぞ。こう一斉部分はどうなってんの。硬いな。え、突起部分まだですね。まだ奥に挟んでんの。あかんやん。このこれ、おお、ついに
ついに突起。あれ、なんもない？もしかしてなんもない説が出てくる。なんもないことはないです、絶対。絶対ありますよ、ね、この間にあるの、この向こうの。そして、マスさんが見たものとは、まだ何これ、何ですか、ネジ、ネジが、ネジ、これのネジ、あれ一個どっか行ったなぁ、で、そのまま使ったな、多分。あれどこ行ったネジ、なくなったもん、やば、次のネジ使ったらこうなった、めっちゃおもろいやん、それぐらいなんとかできんのか、ここに、綺麗にはまってるやろ、ネジ、もう貫いてんもんな、ここのネジと全く一緒やろ、あー、そういうことですね、そんなこと本物はしないでしょ、でもまだわかりません、でもヒロさんが最初に偽物やって言い出したんですけどね、最近タイパが始まるんですよ、だからさっき言ってあげる、タイパって言い出したら生きてること自体がもうタイパ悪い、あ、確かに、タイパって言い出したら生きてること自体がもうタイパ悪い、何のために生きてるんですか人間は、何のために生まれて、はい、アンチキュアス、はい、アンチキュアス、これがあのネジが刺さってる不必要なネジが刺さってるところ、このショルダーめっちゃ重たいけど、本物ってこんな重たいんですか、絶対薄いんですよ、鉄でつくとこれが重なんじゃん、はぁ、これはひどい、ね、あ、ちなみにこれ引っかかる、引っつくんか、結構そこそこのシーンで、これ終わり、診断結果今回完了いたしました、はい、ということで、いよいよ本物か偽物かというところで診断発表させていただきますか、はい、で今回気になると思いますが、バズさん本物にそのどっちですか、偽物です、今回ちょっと衝撃の事実でございます、はい、まさか偽物と思わなかったこちらバッグ、今回なんとプロが見たところ、うん、偽物であると、理由はいっぱいありましたけど、まず革でなかった、革って書いてたけど革じゃなかった、うん、でファスナーの使い方が一般的な感じではないと、安い作りの仕様になっていた、ネジを忘れていた、ネジを忘れてチョボになっていた、うん、あんなことはしないでしょ、そうしっかり表に出てたもんね綺麗に挟まっとったで、俺的にはこの街使い回してんじゃないか説、俺ちょっと押したい部分あるけど、ただ効率いいもん、注文入ったらじゃあこれあれなとか ABCとかやって、まあ、それもありえるかなっていう、で裏がもう完全ゴヒやもんな、しかも分かりにくいゴヒとかあれやんか、でなくて完全なるゴヒやもんな、でこの後ろの糸とかさ、職人やったら分かるな、雑い感じ、この見えへんとこも前のバッグで作った下糸余ってるからそれ使っちゃえみたいな、パツナもチャッチーした、全部において芯の使い方もセクシーじゃないし、まずこのピタって貼れへんもんな、うん、でもうこの変な出来たもあれじゃない、スプレーでのり引いてんじゃないの、でペタって貼ってんじゃん、本物はねすげえ時間かけて作る、丁寧にふわってさせるために、新進工房からのお願い、今回もう初めて言いますよ、勇気だし言いますよ、ひょっとしたらこれ賛否両論巻き起こるかもしれない、言いますよ、正規店で買ってください、この底からもう正規店で買っていただきたい、エルカリとかさ別にいいけど、買った以上偽物だっていうのは前提で買った方がいいですよ、買ったんでこれ本物かどうかなって悩むんであれば、まあコツコツ、まあ貯金するなりして投資するなりしてお金貯めてね、買ってあげてください、みんながみんなそういうところで偽物買えちゃうと流通しやすくなるんで、で動画見てくれてる本人いけたりでも、なんかたまにお母さんが絶対本物やって言って押し切って買ってもで結局偽物やったパターン、自分は大丈夫と思ってても、なんか周りの友達とかでそういうパターンがいてるかもしれないんで、そういう方にはぜひこの動画を参考にしてもらう感じでやってもらったら、偽物の流通をちょっとでも防げるかな、そういう業者をまあ値対しにするためにもね、買わないと、偽物作って儲からんじゃんっていう時代になったら自然と伝えると思うんで、そして新宿のバッグをここにいたところを強く進めております、財布もあります、コードマンバタールについて、あとヒロさんから雑談もあります、まあ新種工房バタールって今なんとコードマンで作ったやつがこれなんですよね、素材から超こだわりまくって作った、はい、革どんやさんなのかな、石井さんはがすごいいい感じに手配してくれて、はい、まあ出来上がったものでございます、僕たちだけじゃなくて、はい、まあ、いろんな協力パートナーシップ会社の方の協力を得て、まあ、できたバタールでございます、概要欄にリンク貼ってるんでよかったらまた見てください、はい、ちょっと視聴者さんの話ヒロさんに似てるんでって言ってきたやつがさ、まあ、これちょっと画像出してない、ここネットフリックスの何ネットフリックスのアニメセックスエデュケーションっていうやつで出てきて、で出てくるこれがめっちゃ似てるんですよ、でアニメか実写かどうかも俺分かってないんだけど、エピソード6に出てきますね、でおもろいんが画面急いで喋っとったんやろな、こうやっての見えてんの、ネットフリックスで途中止めたらさすっくらなるやんっていうのを送ってくれたんですけど、まあ僕に似てる人だったらどんどん報告してください、ランキングしたいです、ヒロさん似てるやつランキングみたいな、ネットフリックス見てる時に僕を思い出してくれて嬉しいですっていうのが、まあ最近あったちょっと自分の中で面白かったやつです、わざわざ LINE で送ってるってのがおもろくて伝えたかったやつ、近づけておりましたね、最後ゲーマー雰囲気入れてますので最後見てください、そこで次の動画またお会いしましょう、最後に進捗状況です、遅れてしまい申し訳ありません、今何をしてますか、はいはい、もしばらくください。